かっちゃんの救出に成功した僕たち。そこへヴィラン連合は追撃を仕掛けようとしていたが、間一髪のところでグラントリノが援護に駆けつけてくれたのだった。グラントリノ！こっちもあと二人終わらせる。レディークラッシュ、腰抜け身、よし、真上に救出力を置いてもらう。かっこいい、潰してやれ。飛ばすぞ。そら、欲しがりか。この役、終わりたくないです。もう範囲で救出力か、どいてもらう。なくさそうな、でけえ。いい加減ムカつくな。なあ、チリにしてやるよ。ぶっ壊す。で、な、な。ハハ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 ハ。オブレクが終えてくぞ。ぶったー、ケリッケリ、気に食わねえ。ヘッポコが、だが目障りだ。ケリッケリ、チートか。おい、時代は熱々よ。一手で綺麗に形勢逆転だ。強制発動。さあ、行くんだ、トムラ。待て、ダメだ、先生。トムラ、君は戦い続けろ。情けないことに、これで心置きなくお前を倒せる。レッツストーリー。僕はただトムラを助けに来ただけだが、戦うというのなら受けて立つよ。何せ僕はお前が憎い。かつてその拳で僕の仲間を次々と潰し回り、お前は平和の象徴と歌われた。僕らの犠牲の上に立つその景色、さぞやいい眺めだろう。デトロイトをスマッシュ。心置きなく戦わせないよ。ヒーローは多いよな、守るべきものが。黙れ。貴様はそうやって人をもてあそぶ、壊し、奪い、付け入り支配する、日々暮らす方々を理不尽があざけり笑う。私はそれが許せない。トシノリ、活動限界が。嫌に感情的じゃないか、オールマイト。同じようなセリフを前にも聞いたな。ワン・フォー・オール先代継承者、志村ナナから。怒れ、トシノリ。花から持ってるやつとじゃ本質が違う。お前は力を勝ち取ったんだ。
理想ばかりが先行し、まるで実力の伴わない女だった。ワン・フォー・オールの生みの親として恥ずかしくなったよ。実にみっともない死に様だった。どこから話そうか。Enough!トムラがせっせと崩してきたヒーローへの信頼、決定打を僕が打ってしまって良いものか。でもね、オールマイト、君が僕を憎むように僕も君が憎いんだぜ。僕は君の死を殺したが、君も僕の築き上げてきたものを奪っただろう。だから君には可能な限りむごたらしい死を迎えてほしいんだ。レディークラッシュ。恐怖におののく。前と同じだ。落ちて。そうやって一発に乗って奴を取り損ねた。腹に穴を開けられた。やる。お前のダメな敵だ。奴の言葉を交わすな。まだ動けるな。限界超えろ。超連覇だぞ。はい。予想外。自分はいいか。ここまでとは。なんだ。誤算だ。平和の象徴は。はあ。悪になど決さない。やりすぎたかな。予想外だ。次はいいか。次は君だ。ウソ。ウィン。この勝利を君に捧げよう。Amazing! New stories! まったく、なかなかやってくれるじゃないか。でけえの来るぞ。避けて反撃を。避けていいのか。君が守ってきたものを奪う。まずは怪我を押して持ち続けたその矜持、惨めな姿を世間にさらせ、平和の象徴。何が、皆さん見えますでしょうか。オールマイトがしぼんでしまっています。え、なんだあの骸骨。そんな、王はコケ、目はくぼみ、貧相なトップヒーローだ。恥じるなよ。それが本当の君なんだろう。体が朽ち、衰えようとも、その姿をさらされようとも、私の心は依然平和の象徴。ひとかけらとて奪えるものじゃない。素晴らしい。じゃあこれでも君の心には支障ないかな。あのね、死柄木弔は志村奈々の孫だよ。君が嫌がることをずっと考えてた。嘘。事実さ。分かってるだろう。僕のやりそうなことだ。あれ、おかしいな、オールマイト。笑顔はどうした。人助けってのは命だけじゃない、心も助けてこそ真のヒーローだと私は思う。どんだけ怖くても自分は大丈夫だっつって笑うんだ。世の中笑ってるやつが一番強いからな。
やはり楽しいな。ひとかけらでも奪えただろうか。不祥様のご家族、彼が、私はなんということを。皆が笑って暮らせる世の中にしたい。そのためには象徴が必要。これが私のオリジンだから、私は負けないで、オールマイト、お願い、助けて。そんな、嫌です、オールマイト。あんたなら勝てる、だろ。姿は変わってもオールマイトはオールマイト。いつだって何とかしてきてくれたじゃんか、オールマイト。頑張れ。負けるな、オールマイト。頑張れ、勝ってよ、オールマイト。お嬢さん、もちろんさ。ああ、多いよ、ヒーローは守るものが多いんだよ、オールフォーワン。負けないんだよ。レディークラッシュ。制裁者の頭ロッキンナウ。限界だって感じたら思い出す。追い出す。何のために拳を握るの。何のために。そうだ、オリジンってやつだ。そいつがお前を限界の少し先まで連れてくる。暮らせる世の中にして、そのためには象徴が必要。覚悟はいいか。やるんだ。みんな行かせろ。予想は覚悟はいいか。やるんだ。みんな、覚悟はいかん。やらねば。誤算だ。平和の象徴はセルダー。悪になど屈せない。さらばだ。やりすぎたかな。予想外で踏まれる。みんな、覚悟はいいか。イノシシかい。楽しく捨ててくれ。大した強さ。あらがう。貴様の未来は私が砕く。アメージング。ニューストーリー。先ほど手を合わせてようやく確信を得たよ、オールマイト。君の中にもうワン・フォー・オールはない。譲渡した後の残り火だ。
もはや吹かずとも消えゆく弱々しい光、役目を全うするまで耐えぬよう必死で抗っているのか。何人もの人がその力を紡いできたんだよ。一つの希望となりますようにと。次はお前の番だ。頑張ろうな、年寄り。平和の象徴は俺はしない。煩わしい。どう、精神の話はよして、現実の話をしよう。今までのような衝撃波では体力を削るだけで確実性がない。確実に殺すために今の僕が掛け合わせられる最高最適の個性たちで君を殴る。緑谷いづく、譲渡先は彼だろう。資格もなしに来てしまってまるで制御できてないじゃないか。存分に食いて死ぬといいよ、オールマイト。先生としても君の負けだ。そうだよ、先生として私が叱らなきゃいかんのだよ。私は彼を育てるまでまだ死ねんのだ。浅い。そりゃ腰が入ってなかったからな。さらばだ、オールフォーワン。ユナイテッド、ステイアーツ、オブスマッシュ。さらばだ、ワンフォーオール。ヒーローとして最後の仕事だ。次は君だ。次は君だ。短く発信されたメッセージ、それは一見まだ見ぬ犯罪者への警鐘、平和の象徴の折れない姿。僕には真逆のメッセージ。私はもう出し切ってしまった。次は君だ。受け継がれたのは個性だけじゃない。ナンバーワンヒーローとしての揺るぎなき信念。ワンズジャスティス。